今度反対側のね、ところ行きますが、はい、こんにちは。シャラスポーツです。皆さんお元気ですか？またリレース続きますが、最近ミットの方ね、あんまりやってなかったので、途中でバッテリーが切れて、どっち側だ？こっち側終わっちゃってたんですけど、こっちのヒールね、と、それから、ウェブ周り、やってみたいかな。これ使うんですってね。だいぶ修理しましたけど。どうですか、これ。ね。どうぞ。はい、ちょっとバッテリーが落ちちゃってね、取り損ねて、こっち終わっちゃったんですけど、今度、反対側のね、ところ行きますが、あれだな。キャッチャーミット、久しぶりかな。よいしょ。よいしょ、よいしょ。よいしょ。で、ここでこう通しとくか。よいしょ。そんな難しくないんだけど。よいしょ。どうだ？もうちょっと閉めるか。よし。よいしょ、よいしょ、よいしょらしょ。ででででんでんでん。よいしょ。よいしょ。にっと。足りるか？1分で両方足りるはずだけどな。よいしょ。よいしょ。お気づきの方もあったと思いますが、これね、やっちゃって、やっとこう傷口がね、塞がりました。スパーッとね。商売道具なのにどんくさいですね。痛いからちょっとまだ引っ張れないんだけど、グッとできないね。よいしょ。よいしょ。本当にダメだわ。よいしょ。なんとかいけるかな。カリッカリだな。で、よいしょ。あ、そうか、2本通るからな。厳しいな。これ引っ張れるかな。よいしょ。抜いた。で、ここで縛っておしまいです。じゃあ、ウェブも上げとこうか。ね。アップしとこうか。いつもやってるけどな。よいしょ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 と。で、
ルルルシュルッとなで、得意だな。よいしょ。あ、痛い。締めすぎかな。好みがあるからな、これな。ちょっと入れようか。まあ緩くはめといて後で締めたらいいんだけど、いつも。よいしょ。よいしょ。で、よいしょ、よいしょ。ここだな。よいしょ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 。ね。あとはくるくるね。くるくる。くるくる。よいしょ。避けてないな。よいしょ。感じで。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ちょっと回ってるかな。回ってるな。
よし。よいしょ。よいしょ。いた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 。お。割れたな。よいしょ。で、最後ここだな。よいしょよいしょ。どうだ。はい。よし。はい、どうでしたか。いつも通りですね。それでは皆さん、さようなら。